こんにちは、アンナスです。今日もダイソーのスタンプで刺繍をしてみようかなと思ってます。ちょっとハマり始めました。なのでいろいろ買ってきたので、それでは手元の方にどうぞ。はい、それでは、またダイソーでたくさんスタンプを買ってきたので、今日はお花のコースターを作ろうと思ってコースターを用意しました。私自分でコースターとかもなかなか作らないので、これも職人の方にお願いして作ってもらったコースターです。なんかちょっと大きめなんで、ちょっとこの辺ぐらいに刺そうかなと思ってます。じゃあちょっと開けていきます。はい、では、このバスケットを中心になんかいろいろやってみようかなと思ってます。チャコペン、なんかダイソーにもチャコペン売ってるらしいんですけど、全然見逃してました。ちょっとこう、わかりますかね、ブルーっぽくなってますね。じゃあ結構ギリギリに押します。まあいいでしょうこんな感じです。ちょっと書いとこうかな。ちょっとなぞります。で、なんかここに持ち手があるんで、できるだけ図案変えないようにしながらやっていこうかなと思います。こんだけ枠線と持ち手があればバスケットステッチでやるんで大丈夫かな、いけると思います。じゃあ、お花をちょっとポンポン押していきます。お花の上の方だけ塗ったんですけど、すごいやりづらい。この辺ぐらいか。ざっくりですね。あとはもうちょっと見ながら描き足す感じで。はい、じゃあ次。このラバーの方が位置決めやすいですね。こんな感じでこうどれにしようかなってできるんで、葉っぱもなんか別でついてるんで、じゃあこんな感じでちょっとスタンプを、お花をいっぱい押していこうかなと思います。では、刺繍枠をはめたいんですけど、どうしても端っこがはまらないんですよね。だいたい刺繍枠っていうのは真ん中に図案をセットしなければいけないんですけど、そういう時はこれぐらいかな、刺繍枠がここがこう巻き込むから、ちょっとこの布の外側も余裕があった方がいいんですけど、こんなもんですね。ちょっと歯切れを抜いたします。で、ギリギリで縫ってください。こっちで縫おうかな。こんな感じで、縫い糸は何でもいいです。刺繍糸が余ってたら刺繍糸でも大丈夫です。そんな引っ張ったりするものではないんで。で、玉留めにして、これでざっくりと布を縫い足します。で、縫えたら刺繍枠をはめて、
かなりね三つ折りにしてあるんで結構ギリギリです。で余裕を持ってしっかりはめてから後からネジは緩めてください。無理やり押して入れると入ることは入るんですけど、布の縦糸と横糸が歪むので、こうやってそーっとはめてから後からしっかり締める方が絵が歪まなくていいですね。もうこれは全てにおいてそうです。それで、何色にするかをまず決めるんですけど、まずバスケットからやっていきましょう。バスケットステッチです。6本取りで束で抜いてください。で6本の針で刺していきます。でも最初玉留めで OK なんで、上に太いこの枠があるんですけど、ここは、ちょっと後でなんかチェーンステッチかなんかしていくので開けておいて、で持ち手もちょっとせっかく絵を描いたんですけど上から刺そうかなと、もしくはもう刺さないかもしれないですけど、まず縦に均等にストレートステッチを入れていきます。上下上下で戻ってってもらっていいんで。でこの幅が広いとバスケットの編むテンションっていうんですかね、あれがいろいろ柄が変わるので、なんかあんまりぎゅうぎゅうに詰めすぎない方がいいです。ぎゅうぎゅうに詰めると本当に方眼紙みたいになるんで、縦と横がこうみっちり埋まってしまうとバスケットっぽくないんで、できればちょっとこう開けて余裕を持って、私ちょっと詰めすぎかもです。もっと開けてもいいと思います。これでまずストレートステッチを作って、で下のギリギリ同じ穴だと糸が戻ってしまうんで、際のところから針を出して上下上下ってやっていきます。刺繍枠くるくる回せるんで、私右利きなんで右手がこういう風になるようにくるっと今回しました。で下にちょっとしっかり寄せてここに刺します。でまた2段目を編む時も2針分ぐらい開けてますかね。なんかあんまりぎゅうぎゅうに詰めない方がいいです。で、また今度は下上、逆ですね。さっき、下で終わってるんで今度上下上下で糸を刺してしまうと下にちょんちょんと寄せ集める時難しくなるんで、もし刺しちゃいそうな場合はこっちの針の穴の方を使って編んでいくと編みやすいです。これでまたちょんちょんとこれを繰り返して上までやっていきます。1回ずつ針を下に刺すっていうことですね。はい、バスケットステッチができたので、今度はバスケットステッチの縦のストレートステッチの上の部分にチェーンステッチを作っていきます。チェーンステッチの幅は、一定数になってしまうので、ちょっとイラストのサイズがちょっと太いイラストになってたかと思うんですけど、それはもう後で消すとして、まずチェーンステッチを作っていきます。針を出して同じ穴に刺して、で 2,3 ミリ先に針を出します。で糸をかけて上に引っ張る。で左の指で支えておいて、で同じ穴に輪の中に針を刺して、また 2,3 ミリ先から針を出す。で上に引っ張る。でこれを繰り返してチェーンステッチをやっていきます。
これでチェーンステッチが最後までできたら、輪の外側に針を刺して糸を終わらせます。これで上の部分ができたので、下の部分にもチェーンステッチを続きでやっていきます。もう同じことの繰り返しですね。はい、これでバスケットができました。裏に絡めてもいいし、玉留めでもいいし、もう好きなとこ、好きなやり方でやってもらっていいです。こうやって輪を作ってそこに引っ掛けておくと玉留めの代わりになるので、こういう感じでやってもらってもいいかなと思います。はい、これでバスケットができました。次はお花を刺していきます。まずお花を、4枚の花びらの方を刺していきます。サテンステッチの場合の始め方は、小さい波縫いを2つ入れて1つ前の穴に刺します。で、出てるところをハサミで切ると、これで玉留めの代わりになります。これでちょっとイラストを見て、縦にストレートステッチがこうちょんちょんちょんと入るイラストですかね。なので、描かなくていいですね。まずこの角90度カクッとなっているところの角に1本渡します。で、これを基準に上と下を埋めていこうと思います。隣隣に刺していって、まず下半分を埋めていこうと思います。横横に刺して、で上も横横に刺していきますね。もうちょっとここ長いんですけど、ロング&ショートにしないで一気にサテンステッチでやっていきます。どうせ縦にストレートステッチが入るので、それで大丈夫かなと思います。はい、これで下までいったので、今度は続き上を刺していきます。で、出来上がりです。裏に絡めて2回ほど絡めたら、これでもう絡まって止まっているので、ギリギリでカットします。そして中の芯ですね。何色がいいかな。緑も可愛いですね。でも水色ですかね。水色にします。水色を針にセットします。可愛いですね。すいません。3本取りにしています。3本取りで針に通して、続きをするときは裏に絡めて、最後みたいに2回ほど絡めると、これでもう止まっているので、まず縦に真ん中1本まっすぐの線を入れます。で、右側も入れるんですけど、ハンコのイラストがちょっとこう、イラストな感じなので、少し歪ませて、できるだけイラストに近づけようと思うので、ちょっと歪んでます。均等に入れてなくて、ちょっと左が曲がってる感じが、ちょっとこう、味があっていいかなと思うんで、わざと歪ませてます。で、裏に絡めて、カットして、お花は出来上がりです。で、次にこっちの大きいお花をもう一個完成させたいんですけど、結構色悩みますね。これも可愛いですね。この色合わせも結構好きなんですけど、このブルーっぽい、緑っぽいエメラルドグリーンにしようと思います。2本取りで
針に糸を通して、でこれも糸渡ってもいいかなと思うんですけど、サテンステッチが1センチなので、だいたい1センチ、半径1センチぐらいは割と移動してますね、私は。なのでもうお花に絡めて続きをしようかなと思います。だいたいこれぐらいですね。ギリギリこれで1センチぐらいなんで、はい、1センチぐらいは大丈夫です。まず花びらを刺していきます。花びらは、一応楕円になるような感じで刺していきます。放射状に刺してしまうと隣とつながってしまうので、なので、できるだけ平行に、図案的に隣とつながってるからもうしょうがないんですけど、一つの花びらは平行に横横に刺して、隣の花びらはちょっと斜めに刺すような感じで刺していきます。なので今は横横に平行で刺してます。で、隣に行きたいと思います。隣の花びらはちょっと斜めなので、はい、こんな感じで全部できました。で、真ん中はフレンチノットをやっていきます。3本取りの2回巻きを何個か入れていこうと思うんですけど、引き絞って裏から引っ張ります。なんか私の下絵が結構元のイラストとちょっと違うんですよね。もうちょっと描き直したりして、なので真ん中の丸が大きい方は、もうちょっとフレンチノートたくさん入れてもいいかなと思います。私はちょうど今3つぐらいやってみてちょうどよかったんで、ちょっと3つで終わりにしようと思います。はい、ではお花が2つできたので、今度は茎を刺していきたいと思います。茎は緑で3本取りでアウトラインステッチをやっていきます。2本だとやっぱちょっと細いので、やっぱりアウトラインは3本の方が存在感が出ていいかなと思うので、3本で刺していきます。まず裏に絡めて、で1目作ります。お花のすぐ下から、まず1目作ってちょっと先に出します。で真ん中のあたりをギュッと押して半分重ねて、でまたちょっと先に出して、さっき作ったステッチの真ん中あたりをギュッと押して糸の下に刺します。糸を割るとおかしくなるので、割らないようにして半分ずつ重ねながら進んでいきます。で続きで同じ色なので葉っぱも刺していこうと思います。で葉っぱもサテンステッチでやるんですけど、もう3本取りでついでにちょんちょんと色を足すぐらいの感じでいいと思います。なんか綺麗にサテンステッチやろうと思うと2本取りの方がおすすめなんですけど、3本もうここはなんかちょっと入ってたらいいかなと思うんで、もうついでに3本取りで刺しちゃって大丈夫だと思います。こんな感じです。で右の茎の部分も緑で刺していきます。全部茎をまず最初に作っていこうかなと思います。
はい、ちょっと色を変えました。なんか緑じゃなくて水色に紫のお花を足すと可愛いなって後から思ったので、ちょっと一回針を抜いて、で水色でアウトラインを一通りやって、で紫でフレンチノートをつけました。であと緑の葉っぱですね。緑も結構たくさんあった方がいいので、で上の部分のお花は端っこがアウトラインで真ん中はストレートステッチでやっています。この組み合わせですね。であと続きも他も紫のお花をつけていこうと思います。スタンプでは多分これお花なのかな葉っぱなのかな、もしかしたら葉っぱかもしれないんですけど、ちょっとこれは完全に葉っぱですね。なんですけどちょっとお花に変更しようと思います。で裏に絡めてレゼデージステッチをやっていきます。まずやりたいところから針を出して同じ穴に刺して2ミリほど先に出します。で引っ張って輪の外に刺すとこれで止まってます。チェーンステッチの1個バージョンですね。でたくさん左右にも刺していって、で左の葉っぱも同じようにお花に変更していこうと思います。もうこれをずっと繰り返していきます。はい、出来上がりました。3箇所紫入ってるとちょっとこう華やかになりましたね。で、こっちのお花なんですけど、5枚の放射状の花びらになっているので、こういう感じを表現したいんで、フレンチノットでお花を5つ作っていきます。で、葉っぱはちょっと下のお花に隠れているっていう設定もあるので、上の3枚だけ刺しました。あと下はもう隠れてるんで刺してないです。でお花は多分ね全部刺せないと思うんで、もう入るだけ入れてもらえればいいかなと思います。ちょっと絵が細かいので全く同じようにはちょっと刺繍では再現しにくいんで、もうアレンジで大丈夫だと思います。まずフレンチノットを1個作って、少し上を持って2回巻いて同じ穴に刺して引き絞ってから裏から針を出します。できるだけ同じ箇所に5つギュッと作ってもらって、それをこう散らばすっていう感じですね。このフレンチノット5つに関してはギュッと塊になるように作ってもらった方がいいかなと思います。はい、こんな感じで5つこうお花のような感じでやりました。この塊をたくさん作ってください。はい、これで出来上がりです。すごい華やかな感じになりましたね。で、ちょっと白に変更してます。で、刺繍が終わったので、この糸を抜きます。だから後から抜かないといけないので、あんまり丁寧に細かい目で刺してしまうと、あと抜く時大変なんで、私はちょっと大雑把すぎるかもしれないんですけど、ある程度ざっくりでいいと思います。これでお水で図案を消します。ちょんちょんと濡らすだけで消えるんで、後でアイロンかけると思うからこの枠を消すために絶対アイロンかけるので、その時に霧吹きをかけるんで、一緒にそれで図案を消すっていうのが
普段私はそういう風にやってるんですけど、せっかくなのでちょっと図案を消すシーンをやってみました。結構糸の下の方に入っているのは、ね、霧吹きでも全然消えない時があるので、こうやって丁寧に消すっていうのも大事ですね。はい。こんな感じで、もうちょっと残ってましたね。はい、こんな感じで出来上がりです。あとアイロンかけて仕上げます。だいたい今ちょっと飲んでるコップがあれなんですけど、大きいのでちょうど見えますね。ちょうどコップを置いた時に刺繍が見えてちょうどいいかなと思うので、なんかこう手芸道具をちょっと仮置きする時に置く下の台みたいに使ってもいいですし、なんかいろいろ何でもこのコースター使えるんでアレンジしてみてください。以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではさようなら。